猫名川は、千葉県富里市及び、成田市を流れる一級河川。利根川水系利根川の支流である。流域面積86.8平方キロメートル。支流を含む指定延長は30.4キロメートル。千葉県富里市猫名付近に源を発し、北へ流れる。途中には谷津田などが広がり、鳥川、荒海川などの支流を合わせ、 成田市安政の新川水門を通り、利根川へと合流する。現在、県を主体として、猫永はふるさと川づくり事業が推進されており、浸水公園事業や桜の植樹など、市民と行政が一丸となった川づくりが進められている。かつては、水流も穏やかで、水分として使われていた。また、成田市長沼地区にかつては、 長沼という氷炭型の沼が広がっており、鯉、船、うなぎ、桜エビなどを取る魚場としても利用されており、農業用水としても使われている。現在は成田市や成田国際空港をはじめとする近隣町村の雨水を利根川へと流し、水害から市内を守ることが主な役割となっている。水質は良好であり、近年では、 猫永川を経由した鮭の素状も確認されている。古くから猫永川は、低調流れるが故に氾濫を繰り返し流域では、甚大な被害を受けていた。河川改修が開始されるのは昭和7年からであり、中小河川改修事業の後、新東京国際空港の閣議決定後の昭和41年より、社会基盤整備の一環となる、空港関連事業を経て、現在に至る。 許用量は30年前の約10倍となり、氾濫する地域が大幅に減少した。現在も流化能力を上げる工事が行われている。酒の素状も確認されている。ありがとうございます。